ファラリストは、イギリスの競争馬、シュボバである。子孫に子ネアルコや、ネイティブダンサーが出ており、現代サラブレッドの、約8割がこの馬にたどり着くと言われ、主流不敬の子孫となった。馬名の由来は、ファラリスの王子の逸話などで知られる古代シチリアの、王君ファラリスから。競争成績は、セントジョージハンデキャップ、ジューンステークス、チャレンジステークスなど24戦16勝。 獲得賞金26,294ドル相当。主に短距離を走っていたためクラシックなど、大レースには縁がなかった。ファラリスは短距離で一定の戦績を残したものの、ステイヤーを好むダービー伯爵にとっては重要な馬ではなく、売却されそうになったこともある。しかし、改定がつかず、初年度の1919 19年は仕方なく、 チェバリーパークスタッドで強用したところ予想外の成功を収め、1921年からはサイドヒルスタッドでつなぎようされた。ダービーステークスを8番審査で圧勝したマンナやセントレジャーステークスを解消したフェアウェイラーを排出し1925年1928年のイギリスリーディングサイヤーを獲得している。1931年に 種付け中の心臓麻痺で死亡した。直径子孫は、フェアウェイとその兄ファロス、シックル・ファラモンド兄弟が、種ボ馬として成功したことで、現在のサラブレッドの8割以上を占めるまでに反映した。詳細は、ファラリス系を参照されたい。上記のうち、ファロス・フェアウェイ・フェアアイルは、スカパフローを母とする兄弟、シックルとファラモンドは、シリーンを母とする兄弟である。 スカッパフローとシリーンはどちらも父が調査であった。父が、ファラリス、母フが調査となる配合は有名なニックスであり、第17代ダービー伯爵が多用した。ありがとうございます。